毎日毎日僕らは鉄板の上で焼かれて嫌になっちゃうよ。ある朝僕は店のおじさんと喧嘩して海に逃げ込んだのさ。初めて泳いだ海の底、とっても気持ちがいいもんだ。お腹のあんこが重いけど、海は白いせ心が弾む。桃色サンゴが手を振って、僕の泳ぎを眺めていたよ。毎日毎日楽しいことばかり、ナンパ船が僕の住みかさ。時々サメにいじめられるけど、そんな父ちゃんそうさ逃げるのさ。一日泳げば腹ペコさ、目玉もくるくる回っちゃう。たまにはエビでも食わなけりゃ、塩水ばかりじゃふやけてしまう。岩場の影から食いつけば、それは小さな釣り針だった。どんなにどんなにもがいても、針が喉から取れないよ。浜辺で見知らぬおじさんが、僕を釣り上げびっくりしてた。やっぱり僕はたい焼きさ。少し焦げあるたい焼きさ。おじさん唾を飲み込んで、僕をうまそうに食べたのさ。はい、こんばんは。今夜はね、泳ぎたい焼きくんを歌いました。2019年12月の20日曜日の生存確認です。今夜もね、いつものようさりげなく生存確認の一環としてこんな風に動画アップしてますって。今日はね、うちの職場の今年最後の仕事でした。で、明日からね、7日間年末年始休みですね。なのでね、まず最初のはね、また奥多摩に天卓に行こうと思うんでね、うん。はい、今日は野球で帰りません。明日始発に乗って行くね。楽しみだな。うん。まあ、この間も言ったようにね、やっぱりね、奈良市は行かない。今回もね、奥多摩駅スタートで、うん。石尾根沿いをずっと歩いて、鷹の巣山の品小屋で一泊して、そんな感じに行きたいと思いますね。楽しみだ。うん。もう用意して洗濯物も終わったね。あれ、今日の作業服も終わって、休み明けの仕事着の用意もしてあるね。これで安心だね。うん。もう、あと明日のバックパックの用意もしてあるんでね。うん。さて、それでこれからね、今日の生存確認やりたいと思いますね。あ、で、その中で今日、だからね、今年最後でね、この通常の生存確認、部屋からやる生存確認、ね、多分今年、まあ、多分じゃないね、間違いなくね、今年最後だね。この後もアウトドアだからね、うん。で、それに山だからね、ライブ配信はもうできないと思う、うん。できないと思うんでね。そんな感じで。帰ってきたらやる。ね。だから、コントのライブ配信を年明けね。生きてたら年明けですね。じゃあ今日の YouTube ライブやりたいと思います。ほんとそうね。自宅の部屋からライブ配信は今年は今日が最後で、ね。ね。生きてたら年明けってことで。まあ、いつ死ぬか分かんないからね。うん、楽しみだな、テンタ。今回七つ石、いや、今回こそ3度目かな、奥多摩をエキスタートで、一生寝添い歩いて、鷹の巣山行きたいって、品小屋のとこで一泊して、で、今年は、小太りかな、七つ石のとこで、七つ石小屋降りて、そこで一泊して、元旦そっから起きて下山して、そんな感じにしたいと思う。うん、別に僕はさ、初日の出とか特別、よくさ、山登りの場合さ、山頂からのご来光とかっていう、僕はそれほどには興味ないんでね、僕はさ、山に行くようになったきっかけも、テントワークしたいがためだからさ、うん、そんだけで、そんな感じね。さて、今日も YouTube ライブやろうからね。はい、勝ち行こうぜ。2019年。
12月、本当わずか、今日は29日、日曜日。やろうか。そばに誰かいないと沈みそうなこの胸、まるで潮が引いた後の暗い海のように、触れる肩のぬくもり感じながら話を、もっともっとできるならば今はそれでいいさ。息で曇る窓に書いた君の名前、指でたどり、後の言葉迷いながらそっと言った。街の明かりキラキラ、あれは何をささやく、愛が一つ芽生えそうな胸が弾む時よ。好きな歌を耳のそばで君のために吹く歌い、甘い涙誘いながら、そしてまた街の明かりキラキラ、あれは何をささやく、愛が一つ芽生えそうな胸が弾む時よ。はい、こんばんは。今夜はね、街の明かりを歌いました。2019年12月の29日日曜日の生存確認です。今夜もね、いつものようにさりげなく生存確認の一環としてこんな風に動画をアップしてます。はい、こんばんはね。あ、性格形成さんどうもね、コタさんどうもね、リネさんどうもね。あ、お互いお疲れ様ね、明日から休みね、エイキさんどうもね、メロンさんどうもね、キティちゃんどうもね、こんばんはね。そんなわけで明日からね、キャンプに行くんでね、奥多摩に行くんでね、うん、今日帰らないよ、うん、楽しみだ。それで2泊3日で行こうと思います。ああ、センターク行く。だからね、今日、今年最後だぞ。この部屋からの配信はね、これが最後だと思いますのでね、こんばんは。これが最後よ。明日からね、アウトドアに行くんでね。じゃあ、今日の夕食持って、じゃあ早速、今日はね、今日のお夜食ね、持ってきますね。はい、そう、テントワーク行くよ、テントワーク。奥多摩にテントワーク。結局奥多摩だった。でも今年はもう奥多摩って言っても、奥多摩って言ってもね、奥多摩小屋はもうね、今年の3月いっぱいなくなっちゃったからね。目指すは鷹の巣山の指南小屋。そこで一泊して、次の品川水石小屋の先頭まで一泊して、下座。そんなの考えてます。あ、こんばんは。島谷さんどうもね、はじめまして。ギロさんこんばんはね。あ、お互いお疲れ様ね、どうもね。あ、チブルルさんどうもね。はい、じゃあ、違う、今年最後でいい、今年最後ってこと分かった。このままアウトドアに行っちゃうからさ、多分年越しはさ、だからで、それそういう意味よ、今年最後のこの部屋からの配信ってことね、うん。生きてたら来年ってことでね。もう入ったら大丈夫よ。うん。入ってますよ、いつも。元旦の信号降りてこようと思う。元旦の信号降りてくる。今回奈良水市から下山だが、それがかかんだか。うん。元旦の日、1日の信号降りてこよう。鎌沢に降りて。ん？わからない、それ。わかりません。所長はわかんない、ちょっとわかんない。あ、スーパードラさん、どうもね、こんばんは。キリンさん、わかんないよ、ごめんね。うん。あさきちゃん、どうもね。成田さんはね、二日の日に行こうと思う、二日の日。うん。あ、どうもね、はい。さてと、じゃあ今日のお夜食はね、簡単なもんで。
ただ、厚切りハムカツ買ってきた。今、今日は厚切りハムカツ。こんなやつ。2枚ね。ハムカツ今夜。ハムカツ見えるかな？ハムカツ。ちょっと切ってみる。ハムカツ。今日ハムカツ、ハムカツです。本日ハムカツね。はい、どうもね。ハムカツ、ビームさん今日ハムカツ。ハムカツ。食べ方ネギからし。ネギからし、ちょこっと。ちょこっと。こんなもんで。で、醤油。じゃあ、ネギ辛いと醤油で、醤油ちょこっと。醤油しげておなじみ、大容量。醤油。飲んでや。ちょっと、このままでや。これでいく、今日は。ネギ、醤油込んで、今日はネギ辛いと、これでいこうか。じゃあ、飲み物持ってくんね。今日はこれをつまみ。今日はハイボール。ハイボール。見えたね、ハイボール。今日はハムカツとハイボール。この感じでいきます。どうも。ハイボール、500の缶1本でいきます。これ126円だもんね。安いんだ、これ。この缶126円。これで1本126円。はい。はい、乾杯。行かないよ、うん。ああ、じゃあ行こうか。今日はハムカツつまみながら、醤油とからしで、これで。うん。うん。ちょっと味見。うん。あ、クリーナー。大学は行かないでさ。うまい。うん、乾杯。うん、ウイスキーならね、あ、セブンアンダイかな。あれはウイスキーなんだ。セブンアンダイのハイボールの缶のやつはね、うん、あんまり自分じゃ
あんま買うウイスキーは買って、普通のキーポンのウイスキーは買ったことない、あんま買わないからな。セブン&アイのプライベートブランドのハイボーラー飲むあれ、うん、あれは安くてんだよね。あれはウイスキーよ。うん、飲めばわかる、飲んでみればわかるけど、セブンのさ、あんじゃん、ハイボールって、あれはウイスキーね。あれは飲んだことある。どうもね。ケキって、ちょっと機会なかったな、今回。特約機会がちょっとなかなかなくてね。うん。ね、この間ね、日曜日だっけ、先週だっけ、あれ。利根川遊漁公園行かなければね、行けたと思うんだけどね。あ、青空撮っちゃってさ。ね、この間ね。うん。あ、この連中に行こうと思うけど、どこや。うん。先週かな、もうね、あれ、利根川遊漁公園行っちゃったよね。あれ、行かなければね、床屋行けたんだよな。うん。で、この連休には行こうと思うとこや。うん、連休には行く。3日の日にでも行こうかな。3日の日は墓参り行って、姉のとこ行って、それでも午後早いと思うんで、それで床屋、3日の、はい、3、そうだな、3日あたりに床屋行こうと思う、今年。でもアウトドアも行きたいからさ、どうしてもさ、どうしてもさ、徳屋行っちゃったら結構ね、結構行くかもないかんやでさ、特に僕、休みの日はみんな行くからさ、平日しまう、あれ、平日休みの人だったらさ、ね、平日徳屋行っちゃえばさ、結構早いんだろうけどさ、うち土日休みだからさ、土日みんな行くからさ、結構ね、待ったりするとさ、ね、散歩する時間いると、2時間近くかかる場合やからね、日曜とかだったらさ、そうだ、結構ついはね、なかなか大変なんだ、徳屋は。ね、だから平日休みするし、意外といいかもしんないね。平日休みだったらさ、あんまり空いてっからさ、ね、大抵みんな土日に行くからね、徳屋はな。相模原、うまいね。ハムカツ。からし醤油で、うん、まあ、チキンはそんな伸びないから、毎月行くほどそんな伸びないよ。あの、うん、まあ、うん、良いね、うん、勝ってませんな。伸びてくっとさ、これで、タオル巻いてるのがさ、タオルなんかついちゃうんだよね、頭にね。だからね、すごいこの辺なんか、ふさふさ、もうボーボーだ。ね。うん。ああ、今回はツエル、どうしたな、テントは。ツエルトにしようか。うん、やっぱツエルトだ。自立しているときするボンベルだ。うん。じゃあこれハイボール500。じゃあ500のハイボールです。行きつけあそこだ、あれ。今、以前は緑のビルに入ってて、今はさ、サンポップも一緒に入ってる、あの、U っていうとこや。あそこずっと行ってる。緑のビルなくなったでしょ、あそこなくなったんで、あれ、今、サンポップも一緒の、一階。赤札堂側にさ、出入り口に入る、あそこのとこや。うん。で、ずっと行ってる。うん。
そこのとこやね、ずっと。まあ、沖縄に来てからずっとあそこは行ってますね、だから。もう10年以上行ってるだから、あそこ。あそこで、顔剃りと頭やって。そうだね、顔剃り。そう。先発は知ってもらわない、僕。先発は自分でやって。それだけで安いんだよ、先発しないだけでもね、とこやね。うん、先発、2、300円安いんだ。ただ200、そう、うん。だって、先発は自分でする家で、うん。買ってもらうだけで。あれ、あれでしょ、赤ふたのハスムカのやつでしょ、新しくて新しいよね。合ってる？トミちゃん、違うかな、あそこ。だよね。日高屋の並びのね、あそこね。何軒か並び。何軒かさっき、日高屋のね。奥多摩行くよ。うん。奥多摩トゥエルテントワーク。恥ずかしかったよね、あれ。ただ、パーマかけてるだけなんだもんな、あれ。ああ、うん。うん。うん。顔剃りも下手だからさ、やっぱ床屋行くのはそこなんだよね。顔剃り。うまく剃れねえからさ、ね、年に3回でもさ、床屋行けばさ、顔をきれいに剃ってもらえるから自分じゃうまく剃れねえから、あ、そうなんいるんだ、あげる知らなかったね、くまちゃんか、うん、どうだ、ムツゴロウさんの影響、どうもくまちゃんというと怖いイメージなんだよね、あれね。あの番組ではさ、畑さんがずっと熊と戯れてるからさ、熊って言ってあのイメージが強くてさ、なんか可愛いなってイメージが先行した僕、熊って言うとさ、うん、あの番組のイメージがあって、幼い頃に見た。で、そういうね、畑正則さんはずっといつもあの番組でさ、熊と戯れてるもんね。あれ可愛いなと思って見てたんだね。クマ、僕怖いイメージじゃなくてクマって言うと。うん、そうだね。うん、わかったよ。うん。そう、ハムカツ。本当は熱くていいな。こういうハムカツいいね。本当ね、普通のハムカツ。うん。うん。聞かないよ、ピアノは。うん、眉毛あるとね、引き立つから眉毛が必要ですよ。うん、あと引き立つの、顔が引き立つから眉毛だね、眉毛あると。眉毛が必要です。あ、そうか、あれ。深夜食堂でやってたって薄いんだよね、あれね、深夜食堂でやったよね。薄いのがいいって、僕はやっぱ厚切りがいいな。うん、僕は厚いのがいい、僕。うん、やっぱ何でもさ、何でも僕ね、あれベーコンでもさ、厚切りベーコン好きだもんね、ああいうの。
300円ぐらい塊のベーコン買ってさ、あれを4分の1ぐらいとか切ってさ、あれも簡単つまみでいいよね。厚切りベーコンのやつ、ブロックのやつね、あれこんぐらいの4分の1か5分の1ぐらい切ってさ、ね、そこそこ厚くて、あれも簡単でいいよね。ブロックベーコンのね、さっとさ、こんがり焼いてさ、ね、うん、そういう女性すべて女ベッド、ギター、うん、弾きたいけどね、うん、やっぱり、あ、だからあれだ、星野さんと一緒だよね。星野さん弾きたいけど、都心、あの人都心だからさ、ね、河原とかで弾いてんだもんね、うん、上手って僕単に、うん、単にタリやりたりするだけでさ、ね、その料理と言えないやつよ、ね、うん、今日なんかね、ただスーパーの惣菜だもん、これな。見えない、昨日も言ったじゃん、僕。メガネ取ったら見えっからさ、大丈夫よ。メガネ取ったって。見えます。昨日も言ったよね。メガネなくて全くの目黒じゃねえからさ。うん、本とか読めないだけでさ、普通に街中歩きますんでね、普通に。駅の時刻表で上の方が見えないだけでさ、普通に文字見えますんで。うん、大丈夫よ、僕。だからメガネなくても。うん、メガネなくて見え、街中で困る場合はさ、駅の時刻表でさ、結構上の方にあるのあるじゃん、たまにね。上の方。あれは見えないね、メガネないとね。あとは見えっからなくてもね。うん、普通に。大丈夫よ、だからメガネ。うん、メガネ、そうよ。めくれじゃないから、僕は。大丈夫よ。うまいよね、うん。小麦粉の塊ね。あれやっぱどうしても僕はおでんはね、やっぱ近くなるためね、あれね、うん、初詣成田山に行こうと、成田山2日のうちに行こう、去年も行ってお札も買ってもらってきたからな、今年あれもお札持ってって、また成田、うちの仏壇はさ、あれ成田山で開館してもらった仏像だからね、ちょうどいいね、うん、成田さん、合ってます、成田さん。だから、収穫特殊だから、僕の場合はさ、単純に金柑じゃないからね、2週間ぐらいかかるのね。単純な金柑の人はさ、だいたい大きなメガネ屋だったらさ、在庫でさ、できるんだけど、僕そうじゃないんで、うん、いろいろ混ざっちゃうやつなんで、10日ぐらいかかっちゃうで、2週間行くの。だからあそこだ。そうね、うん、練り物、うん、もう。ああ、いいね、成田さん、あそこ、でかいお寺だからね。露店がいっぱいあるからな、うん。ほんと、普通にさ、駅から行く場合の参道にもあるし、成田さんの裏方の駐車場の方、車で来る向けにさ、駐車場用にもいっぱいあるからね、あれ、うん、そうだ、あれ、初詣的になんかさ、観光バスで来るとこばっかりで、あれ、成田さんね。だから向こう側にも路線いっぱいあるんだよ、あれ、成田さんの周りは。すごいいっぱいあったね。あ、こんばんは、どうもね、江田さん、どうもね。今日はハムカツでハイボール。最後の。ハムカツでハイボール、宝の焼酎ハイボール、これでおしまい。明日はテント泊だ、はい、うん、飛行機でちょっと時間的余裕がなくて、うん、
極圏か四国だったらさ、行くだけで結構時間かかっちゃうもんな。口でちょっと、うん、明日休みなんで天沢君行こうと思う、うん、天沢君、奥多摩ね、もううめえ、これ126円だよ、これだけビッグ A でさ、これだけね126円だったんだ、これ他は129円か、これ安いでしょ、これ500の缶で126円。まあ、四国、香川県、愛媛県、徳島県、高知県でしょ。ね。愛媛はあれね、あれ、広島の方から島並みに行くとこね、ね。香川が、あれ、あれ、何そこ、鉄道で行く本州連絡橋とかね、うん、その下が徳島と高知ね、合ってるね、うん、でもここのとこ前の奥多摩で、でも今回ね鷹の巣の船小屋目指すからそれ標高低いんで、去年までは僕ね、奥多摩の、奥多摩小屋で洗濯してたからね、あれ、年越しとか行ってさ。でも、奥多摩小屋もう今年の3月いっぱいなくなっちゃったから。あそこ標高1800だから。ここよりかは多分、鷹の巣の避難小屋だったら1500ぐらいだと思うんで。あ、ゆうすけさんどうもね、うん。分かった僕、うん、はい、うん、ずっとここのところは年末年始休みはずっと奥多摩で行ってるんだ、今年も奥多摩小屋行きたかったけどな、今年はさもう3月いっぱいで小屋なくなっちゃったからさ、テント場もないんで他の場所ってことで、うん、ツベルト、そう、ツベルトだけどね、まあ、ツベルトのテント化ってやつよ、うん、今日ツベルトはさ、今日カッパとしての使えるからさ、そうよ、カッパと、だからポールとかペクなくてもね、かぶるだけでいいよ、あの、で、それに、ツベルトに、あれポールやペグを使ってテントにするから、まあテント化だから、そういう意味テントって言ってもね、そう言ってます、僕は。そうね、そう。黒はいいよ、汚れ目じゃないからさ、安心だよね。白っぽいとすぐシミが目立っちゃって恥ずかしいもんな。だから黒っぽかったら結構ね、数日変えなくてもね、安心なんだよ、ほんと。ね、黒っぽいの安心だよ、ほんと。え、最後奥多摩小屋ってなんだ、え、あの、今年はあれ、4月に行ったのはあれ、山頂だからね、あれ。うん。あの女の子いたんだよな、あれ。だから、今年の4月はもう奥多摩小屋なかったからさ、4月に組む時行った時はあれ、山頂の品川屋行ったんだよね、その時はもう。女の子の二人連れでか品川に泊まってたんだよね、あれ。いい、うん、簡単よ、九州全県は。福岡県よ、ね、佐賀県ね、大分県ね、長崎県ね、宮崎県ね、熊本県ね、鹿児島県、うん、こんなもんよね、うん。宮崎県は四国に面したやつね、あれ。ね、で、鹿児島があってね。ね、合ってるでしょ、うん。
九州って7つなんだけどね、あれ。鹿児島がさ、あれだけ2つに分かればね、うん、でもそうだから、ね、そういう意味で。九州が、鹿児島が結構でかいからね、あそこ。うん、鹿児島でかいのね。うん、そうね、うん、九州も行ってみたいけど、その余裕ないんだよね、時間もないし。九州か、行ってみたいけど、まだ関西とか京都、名古屋も行ってみたいとか、いっぱい名古屋、名古屋のなんだ、あそこか、なんか春日井キャンプ場行ってみたいしな。新潟ある新潟前に、ずいぶん、僕の動画をずっと見てる人分かると思うけど、T シャツ手渡し配信で新潟行ってますんでね。新潟あるよ、新潟。新潟駅から2時間ほど歩いて、新潟の海まで歩、海辺まで歩いたし。分かった、コタさん、新潟はね、カズリコ T シャツ手渡しでね、新潟には行ったことありますよ。そう、まだ行ってみたいけど、そう、春日の方が行ってみたい。春日に、その前に春日行ってみたい。愛知の隣の船、あそこ。春日キャンプ場の方がさ、交通の便はね、いいっぽいんだよな、ね。ただ、じゃあ今日はこの辺で終わろうかな。ではまた明日ね。じゃあ、部屋からの配信を今日は、今年は最後だと思うんでね。また来年ね、部屋からはね。ではまたおやすみなさいね、この辺で。あれ、あの頃はスティックもだったからな。でも、うん、スティック見れないからな。一部の動画はね、YouTube で見れると思うよ。多分、葛飾とか新潟とかで検索したら出てくると思うんで。歩き配信はね、多分スティックもなんかもう見れないと思う。わかった、あれ。キョブギグさんわかったかな、あれ。新潟とかで検索してみ、葛飾とかで新潟で入れて。新潟行った時の動画ちょこっとあると思うんで、YouTube でも。ではまた、じゃあ今日はこの辺でおやすみなさい。お分けしてますよ。うん、お分け。2000円でお分けしてます。これ販売じゃないからね、僕。うん、だからいつも大事に言わないの。欲しい人がいたら、1枚2000円、2000円で。1枚2000円でお分けしてますんで。郵送は一切してません。交換。手渡しのみでお分けしてますんで。うん。これがハードルとかいうんだよ、葛飾 T シャツ。ね。欲しい人は僕と直接会わないとダメなわけ。うん、もうアップできない、あれ、あれ。動画サーブ、あれ。1万じゃない、1枚2000円。枚ね。うん。じゃあ最後はこの歌で締めようか、もう。じゃあ今年部屋からする配信最後だと思うんで、今日は今年を振り返って、今日はこの歌で行こうか。最後はこの歌で。失恋レストラン、ありがとう、主人さんね。じゃあ最後、失恋レストランで終わるね。悲しきりゃここで同じよ。涙拭くハンカチもあるし、愛が壊した君の心を優しく包む椅子もある。ぽっかり空いた胸の奥に詰め込む飯を食べさせる。そんな失恋レストラン、いろんな人がやってくる。好きな
女に裏切られて笑いを忘れたとお化粧がすがる失恋レストランもうどけることもない今はねえマスター作ってやってよ涙忘れるカクテル。悲しけりゃここでお泣きよ涙拭くハンカチもあるし愛が壊した君の心を優しく包む椅子もある愛をなくした手切らしなどは恋の魔術を使えないだから失恋レストランなくした恋の吹き溜まり歌を歌えるこの俺でも話し相手になれるなら いさ失恋レストラン君のそばにいてあげるずっとねマスター歌ってやってよ痛みを癒すラプソディ悲しけりゃここでお泣きよ涙拭くハンカチもあるし愛が壊した君の心を優しく包む椅子もあるみんな帰ったその後で強がりってたこの俺は一人失恋レストランまだ恋したこともないそうさねマスターラストオーダーは失恋までのフルコースねえマスターねえマスターねえマスター早くはい今日は最後は失礼レストランでした何もないけどね、うん、この歌は歌詞が泣けるんだよね、うん、あどうもおやすみなさいこの失礼レストランの歌詞を聞くとねいろいろ思い出すんだよ、僕、ほんと。僕なりにいろいろあったからさ。ああ、この気持ち。失礼した人にしかわかんないんだろうな、きっと。うん。あれ、明日奥多摩行くからさ。始発乗るんでね、そんなわけで。あ、キリンさんもいろいろあったんだね。じゃあ、おやすみなさい。じゃあ。また明日。明日って言ってもね、明日も山に行って奥多摩に行っちゃうんでね、ライブ配信できないと思うんでね。じゃあまたね、年明けね、ライブ配信はね。うん、まあ、できそうだったらちょこっとやるかもしれないけど、まあ基本的にライブ配信は年明け生きてたらおやすみなさい。でまた。もし何かあって、克彦さん天国に行ったらこれが最後かもしれないね。じゃあまたおやすみなさい。奥多摩はだから遠いからさ、始発乗んないとね、間に合わないんだよね。まあ、じゃあ終わるね。あ、黒子さんどうもね。うん、またね。はい。はい、終わりました。じゃあ。ね、本当奥多摩小屋本当今年振り返ってみるとねあれだよな奥多摩小屋が予定通りに3月いっぱいで終了しちゃったね僕にはこれが一番でかいねあそこの小屋でも、ま、のテント場でずっと寝やすいね今年でもしょうがないねかなり老朽化してたからなあまあしょうがないこのじゃあおやすみまた明日。